はい、こんにちは、本田です。今回ですね、東京都某所まで来させていただいております。今回ですね、シロアリの防御処理のですね、密着をさせていただくということで、日本ボレイトさんの方の1日密着になりますので、今日はですね、その様子をですね、少しお届けしていって、防御処理とかですね、防除処理をどのような形でされているのかをですね、1日お届けしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。ございます。おはようございます。よろしくお願いします。ちょっと回っちゃってますけど、お気になさらず。はい、今回はですね、こちらのお家になります。ちょっとね、モザイクはかけているんで、外観はちょっと映せないですけども、築20年ぐらいのお家ですかね。今回こちらのお家を1日かけて、2日がかりですかね、で、除去されるということなので、ちょっと密着していきたいと思います。よいしょ。すいません、今日はお世話様になります。すいません。兵庫県の姫路市、言ったら姫路城があるの分かりますかね。あ、行ったことあります。燃えてしまいました。3回ぐらい行きました。あ、そこから今日はちょっと、あらまあ、わざわざいただいております。あ、ごくあ、いい、もったいないことしたね。またまた沖縄の方。すいません、よろしくお願いします。すいませんね、ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、今ですね、こちら先ほどのお宅の2階に上がってきたんですけども、今回こちらですね、こちらの方から、登る作業の準備をちょっと今していましてですね、まあ、こんな感じでこう養生させていただいてやっております。基本的にですね、こういった工事は住みながらですね、オーナーさんも、まあ、お施設さんも、こちらの方にいながら、できるということなので、わざわざそのなんか仮住まいしたりとかですね、ちょっと逃げといてもらうっていうことは基本的にないっていうのが、まあ、放散のいいとこなんじゃないかなと思いますね。通常のシロアリの薬剤だとちょっとやっぱり気分悪くなる方もいらっしゃるのでね、逃げていただいて、でも帰ってきてもまたちょっとそういった薬剤が残ってて気分が悪くなるとかですね、体に悪いとかいうことよく言われたりするんですけども、放散の方はですね、そういったことがありませんので、今ちょっとね、この部屋オーナーさんはちょっといないですけど、この1階の方にね、オーナーさんちょっと今いてもらってるんですけども、まあ住みながらですね、処理ができるということで、今日はですね、この小屋裏の処理と2階のお風呂の上あたりの処理ができたらなということでやっております。だいたい作業時間10時からですね、終わるのがとりあえず今日は4時までとぐらいかなという目処で、今からちょっとやっていきたいと思いますということなんで、もうちょっと動画回したいと思います。はい、今この上ですね、作業してて、こういろいろしてるんですけども、小屋裏になるとですね、やっぱ作業性が悪いので、足場を組んでとかですね、する作業があるみたいで、今ちょっと上でこう丸ノコ使ったりですね、インパクトで、作業しています。しっかりですね、足場を作ってから、処理をしていくみたいなんですけども、この足場をね、やっぱ作るのが結構大変みたいです。で、かつ今これ撮影してるのが9月なんですけども、まだまだね、暑いので、この小屋裏での作業はなかなか難儀みたいですね。やっぱ暑さなので、暑さが大変で、ずっと入れないので、それでやっぱりどうしても結構時間がかかるということなんですけども、この作業をですね、終わってから、防御処理を、していくということらしいです。今こんな感じ、この上から音がね、しておりますけど、作業されております。今ちょっと作業的に30分ぐらいですかね、終わったところをちょっと覗かせていただいてるんですけど、やっぱ小屋のこの高さが低いので、作業性がなかなか大変ということで、今こう足場を組んでですね、作業にこう支障がないようにしているんですけど、この準備にやっぱりかなり時間がかかるということなので、これをですね、まあ、午前中ぐらいまでやってからということだそうです。こんな感じです。これ大変ですね、これ。ここに羽アリがうわーっとついて、はい、で問い合わせが来たんですよ。で、まずシロアリ屋さんに見てもらったらしいんですけど、はい、結構大変がこうしどろもどろというか、はいはいはい、大丈夫なのかこの人でっていうのがあって、はい、ネットでいろいろ探して、はい、日本ボレイトにたどり着いて、はい、で、まあ、見に来たんですけど、まあ、
はにゃり粉にもちろん使ってるんですけど、で、粉粒が落ちてたんで見るとその辺がこう食われてる。これですね。はい。本当に室内で見えるところってこれぐらいなんですよ。本当に見えないです。被害は本当にここと、あと階段のところに糞が落ちてるんですけど、どこから落ちてるかわからないぐらいの量なので、ちょっとそこは今ご案内しても多分全くわからないと思うので、でまあ、ここだけで、普通のシラリアさんはここを見て、あ、じゃあここを処理して終わりです、いくらいくらですって話なんですけど、はいはい、ここ食われてるなら、小屋は絶対食われてるじゃないですか。そうですね。やっぱ管材って上結構入ってるので、はいはい、で今じゃ小屋裏も見ますよってちょっと覗いたら糞があってあったんですね。はい。で1階の天井裏見れるとこってユニットバスがあったので、ユニットバス開けたらそこにも糞があって、はい、っていうことで、まあ、作業はここと小屋裏とユニットバスで、他はあの他の部屋全部見たんですけど被害なかったので、うん、で見ての通り和室天井なので、はい、ここちょっと 歩いたりとか人乗れないん でめちゃくちゃ狭いんですよ、はいはい、で今足場組んでちょっと上がれるようにはなってますので、はい、羽っていつ頃飛びますか？6月ですか？あ、聞きたかったんですよ、はいはい、あれ DNA のなんか検査とかして、フィレタスだから、普通のヤマトはあの5、6月じゃないですか、うん、なんであのよく5、6月に飛ぶことを見越してあの本州からヤマトを沖縄に持ってって、であのルール上あの種が一緒なので、まあ、持って行っても大丈夫なことになってるんですけど、あの別々にやっぱ飛ばして、だから時期が合わないんで、でも奥までは行けるようになりました。はい、これで、あ、お疲れ様です。撮影できるようになりました。ここでもうお昼になるぐらいの感じですか？2時間ぐらいかかってますね。そうですね。午後から、はい、作業するんですけど、はい、結構こんもりの糞が見れますんで。ほんまですか？僕これ上上がって大丈夫ですかね？今上がります？次午後からにしますか？ちょっと満を持して午後から行きましょうか。了解です。じゃあ、はい、一旦お昼に、はい、ありがとうございます。お疲れ様です。大変ですね、これ。よいしょ。取れるか、これ。いや、これきついな、これ。これは、はい、任せた方がいいな。結構こう狭い方ですね。僕ダメだな、ここの中足が上がる自信がないな。ということでちょっとここからは玉井さんとカメラをお渡しして、はい、実況中継、はい、お願いします。はい、じゃあ本田さんがちょっと通り危険を感じるのでプロに任せます。はい、よろしくお願いします。この先にあるということですね、はい、そうですね。よいしょ。ここに糞があるのは調査の時にも見つけてたんですか？そうですね、そこから覗いたところで見えていたので、こんな感じで糞が、あ、そこ、はい、この遠く遠いですけどそこでも見えますね。そうですね、さらにこの問題は奥ですね、はい、よいしょ。あ、この辺全部ここに、そうですね、こう一列に落ちてるので、その上を見るとタルキが、まあ、ここにこう糞粒が落ちてて、その上ですね。
ここに樽木があって、でこれがケリダシ穴ですね。なのでどっかこの辺から注入すればブワッと染みていくんじゃないかなと。なるほど。であっちの奥の方にもこんもりと粉粒がありますので、まあ、この辺もこの上の食われているところ、こうペラペラのの字が食われてますねを注入処理していきたいと思います。ありがとうございます。場所変わりましてですね、お風呂の上ですね。お風呂の上なんですが、ユニットバスの上にこんだけ粉が落ちてます。この上はどういった処理をされるんですか？ここもやっぱり処理としては内容は一緒ですね。あの被害が出ている木材を見つけて、そこに穴を開けて放射の水蒸気を充満させる。他も手の届く範囲で登らずにやるって感じですか？いや、登る。フン見て見逃すわけにいかないので、はい、登るんですけども、はい、またちょっと足場を軽く組んで、ああ、組んでやるんですね。っていう形ですね。届けば特にそのままやるんですけども、はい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 。ああ、こんな感じです。こういう窓周りとか、こんな細い。はいはい、樽木1本だとしてもそこに入ってからあのスカスカになるまで数年かかってます。繁殖力も弱いじゃないですか。そうですね、個体数が多くないですからね。多くないですよね。多くてどんぐらい取れます？はい、そのシロアリがですね。そうです、客いないぐらいですよね。本当に多くてもどうですか？食ってる範囲によると思います。そうですね、まあまあ確かに前その、はい、階段の壁の中食ったんで、はいはい、そこ開けて、はい、処理しましょうって提案して、まあ、開けて、はいはい、柱がドーンってあるじゃないですか、はい、あの根元からブシュッと注入したら、はい、水蒸気ブーッと上まで上がって、はい、階段なんで結構高いです、はいはいはい、で筋貝っていう斜めの木があるんですけど、はい、その斜めの木取ってそっちから水蒸気が出てくるぐらいなんで、へえ、それはじゃあすごいいたんでしょうね。それ繋がってるんで、はい、それ全部壊して中をチェックすればいると思うんですけど、あ、それ基本的には解体じゃないですからね、はい、白いの駆除ですからね、はい、あの白い時代を捕まえるってのはなかなか難しい。ハネアリならもう簡単ですね。ちょっとその日に行けばいいので。だこれ注入しても全く白い出てこないです。中で埋まって死ぬだけですね。そうですね。ちょっとこうボロボロになっているようなところがあると、はいはい、そこを壊して注入するんで、そこから逃げて出てくることがあるんですけど、もうそれでも数匹ですね。出てきて本当は四方ノズルっていう先がこういう風になってる。ここからブワッと扇形に強い気が出る。壁の中に突っ込んで、はいはい、壁の中の断熱性がないところの柱とか土台にこう処理をするっていうものなんですね。専門専用なんですか？あ、そうですね。もうこれは専用売ってます。あ、売ってますというか、この業界には普通にあるもので。なるほど。それをこう斜めに切っただけなので、それを今回あの被害箇所に突っ込んで、はい、この3ミリのドエルで穴を開けて突っ込んで、はいはい、なるほど。なんか出てこないのが不思議ですね。シロアリなんかこう中にいてピュッとわー言ってなんかこう慌てて出てきそうな勢いじゃないですか。その出てこないのが不思議ですね。でもその多分その空間というか部屋の中にいっぱいいるわけじゃないので、はい、
多分ビタビタビタって水浸しにされてもそこでこう死んじゃうというか、はい、やばいやばいやばいってなるとは思わないですね。ならないですね。彼らって賢くなるんですかね。なんかそんなことをされ続けたら進化するとかこうちょっとまあよく覚えるじゃないですか、ね、こうそのよく言われるのがこうゴキブリとか賢くなるわけじゃないんですけど、はい、薬に耐性を持ってくんで、あ今まで聞いた薬が効かなくなるから新しい薬をこう研究開発をずっと続けるホウさんはこう生きる細胞に対して直接アプローチするので、はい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 、耐性を持たれないって言われてるんですね。なるほど。これがホウさんなんですね。はい。機械だと圧力強すぎるんで。ああ、なるほどね。さすがに家の中でバーン破裂して、生かしにするわけにいかないので。なるほど。よくシロアリ業者なんて穴開けてこう注入するんですけど、うんうんうん、海外で結構穴開ける場所が多くなるんで塞がないで帰っちゃう人いるんですよ。おー、なんで塞ぐの？我々はこうちっちゃいこんな木栓っていうのがあるんですけど、ここでまで木でも大丈夫ですか？はい。へー。で殺虫剤注入してで穴開けっぱなしにしとくと今度羽アリがそこ入ってくるんですよ、うんうん、穴めがけて、はいはい、で殺虫剤の効果は残ってればいいんですけど、まあ、小屋裏のクソ熱い小屋裏なので1年もすると効果なくなってしまうので、うん、そうするとこうシロアリが入りやすい穴だけ残ってるっていう状態で、まあ、そこから入ってそこから糞出してるという現場よく見ますね。せめてちょっと塞いでってくれればまたちょっと違うのかなとか思う。なるほど。我々放散なんで注入しちゃっとけば穴の中放散だらけなんでもしシロアリ来ても入られることはないんですけど、うん、でも開けっぱなしっていうのもちょっとあれじゃないですかあとは本当に小さな穴なので、はい、その処理した 穴なのかどうかっていうのが分からなくなるので、うん、まあ、ちゃんと蓋をして、うん、であここ処理したんだなって分かるようにするっていう目的もありますね。木をするってまだ木をまだ木にその木を食べるとかそんな あれはしてる。いや大丈夫です。大丈夫です。あれに染みてくるんですよちゃんと。あ、なるほどね。はい、なるほどなるほど。あのそこまで心配された方は2人目です。いや、あえて木でまた塞ぐのかどうなのか若干普通に気になるだけなんですけど。そのやっぱすごい真面目な施工電さんの人で、はい、え、この木って処理しなくていいんですか。うん、あ、そうかそう思うんだと思いました。まあ、でも注入してその後目線で塞ぐとやっぱじゅわーっと染みてくるので大丈夫、まあ、全然そのままで。なるほど、はい、まあ、からですね、ここにちょうど蹴り出し穴があるからそこに今からちょっと穴を開けて下穴を開けて薬を注入します、はい、下穴が開いたのでここに薬を開けます。何もこれ入っていってないですね。うまく当たってないので入れてる入ってる、はい、しました、はい、音が拾えるかどうかわからないんですけど、はい、これもう床下なら、はい、遠慮なくぶち込むんですよ、はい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 、あそっちからなんか出てきましたね。これ手にかかってきましたね、はいはい、の裏側から染みて出てきてるんですよね。この辺感じたしちょっと見えないですけど染みてるんですかね。 あそこのタルキ、あ、はいはいはい、染みてるの分かりますか。はい、タルキとこれ繋がってるんですよね巣が、これです。でもそれ薬が出てきて、はい、もうちょっと入れますね、はい、ここに入れてるのに、はい、あそこが濡れてる、はい、あ本当だ染みてきた出てきますよね。
はあ、うおー US 持ってこないとあるかここですね。この針の下からこれが全部取られてるわけですよね。この木材の延長線上にも同じような木材があって、はい、こっちにも切り出し穴があるんですけど、はい、あそこからは染みてきてないんですよ。はいはいはい、でもこことここは別の巣ですね。これだけ注入すればつながってたらあっちからも出る。あっちからも出ます。つながってると、はい、ここから出てきたら、このタヌキから出てきた。へえ。無料としてはこれぐらいで OK な感じ。いや、もうちょっと行こうかなと思います。あ、なるほど、はい。今ちょっと少しだけ注入が終わったんですけども、今こちらですね、この穴から、注入されまして、この辺に染みて出てきたので、まあ、ここがつながってるということらしいですね。でここもつながってて、この奥のこのちょっとね見えてるこのたるきまで行ってることなので、この奥までさらに、あ、ここですね、ここもちょっと染みてるので、ここも一緒に、まあ、巣の穴がつながっているということですね。一応これでここの処理は1回終わりと。ですね、あと他の部分でもう1回ちょっと他探してっていう感じみたいです。で今穴を塞いでる状態ですね。こんな感じです。実際イメージ、この中にじゃあその、はい、アメリカ完全シロアリって何匹ぐらいいるんですか。何匹、数は大して多くないので数百匹だと思うんですけども、はい、は少なくともいるんじゃないかなと。へえ、この中に数百匹。このユニットバスの上だけで多分巣が、はい、1、2、3個か4個はあると思います、はい、ああ、じゃあ500、600分かんないですけど、数百匹、数千まではいかないですけど、そうですね、だ1つの巣に、まあ、100だとしても、はい、巣が5個あれば500ですし、はいはいはい、うん、はい、今こちらですね、穴がありますので、これ刺して結構深めに刺すんですか。そうでも刺さらないので、あ、もうここですね、はい、刺すと感覚ありますね。なんか入っててますね。うわすごい。あ、出てきた。出てきたら終わりな感じですか。そうですね、そこでちょっとほっといていただければとやりますので。ここはちょっと出てます。刺したまま、はい、刺したまま、離したら抜けますね、これ。抜いても今出てこないようなら水溶液が抜いちゃって大丈夫。あ、出てきます。出てきちゃいますか。はい、じゃあ、下にウエスを置いておいていただければ右手にウエスがあると思うんですけど。はいはいはい、あ、ここに糞が出てますね。から出てきましたね。なんか入っていく感覚ありますね。ありますね。シュッシュワシュッシュワーと言ってますね。気持ちいいんです。やってやったと思って、この野郎って感じですね。一番初めに塗ったここですけど、はいはいはい、向こうまでちょっとつながってましたね。ここの方が少し染みてるところがちょっとあった。そこなんか染みてるの分かりますか。ああ、はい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 、そうですね、はい、これ一本丸々つながってる。そうですね、から打ったんですけど、この奥濡れてるところまで全部つながってるということらしいです。一つの穴からですね、こんだけの距離でてるので、この中に全部その巣があるので、今ここに放散を注入して、穴で塞いだというところまで処理しています。はい、今こちらがですね、ここの小屋裏ですね、屋根裏にあった掃除機でね、こう糞を吸ったんですけども、今これだけ糞があるということで、これ何匹ぐらいの糞ですか。どうですかね、何千だと思うんですけども。いや大変ですね、これ。これ今掃除機で吸い出したやつですね。そうですね。これ、この糞を見つけたら皆さんお問い合わせくださいと。は
はい、ごまみたいなもんですよね、本当ね。そうですね、もう乾燥してカチカチなんで、ね、指でこうすりつぶしたりはできないです。それも硬いですね。いいのを見つけたらちょっと管材を疑ってくださいということです。はい、じゃあ姫路のお土産でありがとうございます。はい、こちらですね、ユニットバスの上は一通り、まあ、これで終わったということなんですけども、実際は明日はこの後ここから高山の粉をぶわーっと天井裏に、はい、左側の方とか天井裏見えると思うので、はい、もう全面に薬をまく、はい、処理ですね。それは予防ってことですね。そうですね、予防処理をまあ明日するということで、一応今日はこのユニットバスの湯は終わりということで一応仕上がっています。以上です。はい、1日目の作業完了ということで、とりあえずですね、この養生とかですね、荷物があったところ一旦片付けさせていただいて、明日また続きの作業されるということです。ちょっと私のはですね今日までになるんですけども、またこの続きはですね写真等で見せていただけたらと思っています。ところで終わりたいと思います。どうぞお疲れ様でした。今ですね、時間的には4時半ぐらいですね、やっていますので、今日は一旦これで終わりたいと思います。ありがとうございます。すいません、今日の作業はこれで、はい、終わりました、終了となりましたので、はい、で明日また、まあ、9時半ぐらいにはこれでか9時には来て、はい、小屋裏の続きと、はい、あとはユニットバスならまた粉をまく作業と、あと床下と、あと階段のところの被害箇所と室内のあの窓周りを、はい、をやらせてもらいますので、はい、また明日も丸一日入りますので、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。今日はすいません、どうもお疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、じゃあまた明日もあるということで、はい、続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、またあの最後報告の写真だけいただけたら 何かいただけたらと思いますので、はい、よろしくお願いします。今日すいません、ありがとうございました。ありがとうございます。はい、じゃあ今回は以上です。ありがとうございました。ありがとうございます。